女の人と男の人が話しています。今月のカレンダーはどれですか？田中さん、はい。何ですか？昨日話したパーティーははい。来週の金曜日になったんですけど、来週の金曜日は10日ですね。私、毎月10日は忙しいんですよ。いいえ、8日ですよ、田中さん。何見てるんですか？それは先月のカレンダーですよ。あ、本当だ。今月のカレンダーはどれですか？